こんにちは、わっさんのにあそびチャンネルです。猫あおちゃんのためにキャットウォークをね作っていきたいと思います。このインテリアにねあったいい感じの猫ちゃんにも安全なものを作っていきたいと思いますんで、よろしくお願いします。アドバイスください。よっしゃ、肛門臭い。でちょっともう始めてますけども、マスキングテープでバーミリをして、どの辺にどういうものをつけていくかっていうのを計画していこうかなというふうに思います。あちゃん楽しみ。楽しみ。キャットウォーク楽しみなの。うん。おお。そうだよね。うまくいくかな。ね、アカシアの集積剤を、修正剤、集積剤、アカシア、1500と1300ね。今回の秘密兵器、マキタの丸ノコです。誕生日に買いました。もう自分にはもったいないぐらいのものですが、長く大切にしていきたいと思います。すげえ切れ味良すぎてようわからんぞ。やべえ、ちょっと切れ込み入っちゃった。空空、空よりも、宇宙よりもでかかった。感動。感動？うん。R がね、スライナーでしてます。
仕上がりですね。あとちょっと研磨します。よし、一通り研磨できました。大変だった。研磨角を R2 ぐらいかな、で全部落としてあります。はい、で猫ちゃんが通過するこの部分ですね、ここも R で落としてると。中でネジ切るのが一番怖いんだよ。怖え。何これ、なんかすんごい硬いんだけど。あ、やった、やったこれ。あー最悪だ。中折れしました。うわー、やったな。これこいつがもう中で折れちゃってますね。カックンカックンですね。多分ずっと引っ張ってれば抜けていきますねこれ。あー、どうするよ。ほら、金属に当たってますね、完全に。これは入ったと言えるでしょうか。はい、メントリービットはこの真ん中のやつですかね。さあどうだ、どうだ、うぃー、このままつけてみますか。よっ、ほっ、おお、いいんじゃないでしょうか。どこのまま、だんだん閉まってる。これ一人でやる。ほっ、おお、じゃあ行きます。これが1個目できました。棚兼キャットウォーク、こっからこっちはキャットウォークだよね。
できたー！わー！でー！素晴らしい！よーし！あ、もう上にある、上に。あ、慣れたもんすな。凹みがちょうど猫の青ちゃんの尻尾収まる。ミシミシってる。青さん、今日ここへ寝るの？